皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ギコちゃんです。そして皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、島秀です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日なんですけども、はい、昨日あのギフトガチャいただきました。ありがとうございます。ああ、とんでもないです、とんでもないです。ありがとうございました。あの、挑戦できました、おかげさまで。運極チャレンジ、うん、今回のギフトガチャって、うん、シャーロック・ホームズも出るんで、そうかなりいいガチャになってるんですよ、うん。で、今回そのお返しさせていただいたんですけども、ただお返しするだけじゃもう毎月マンネリ化しちゃおうかなと思ってて、まあ、同じことは面白い、うん、そう、繰り返しはちょっとあれかなと思ったんで、まあ、うちのチャンネルが言うのもなんですけどもね、ずっとガチャ引いて変更してくださったおじさんが言うのもなんだけど、はい、さあ、そんなわけで今回ギフトガチャ引いていただくんですけども、罰ゲーム用意しようと思って、お互いに、おう、うん、まあ、勝負にしましょうよと。ああ、そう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 、そうそう、なので面白くないからね、普通に。そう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 、で、考えたんですよ、うん、下髭さんがガチャギフトで出したキャラクター、うん、もし俺が運極だったら、下髭さん、うん、この場でモヒカンです。ああ、いいよ、いい、いいよ。で、逆に、うん、下髭さんが出したキャラクターが、うん、運極じゃなかったら、俺もう髪の毛巻き気にしますわ。ほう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 、あ、何でもいいですよ、何がいいですか。それで、それ大丈夫ですか。モヒカンにするんだったら、うん、ちゃんとモヒカンにした方がいい。それとも、うん、あの、なんか、レスラーのさ、中村さんみたいにサイドだけなのがいいのか。まあ、それやりながらだね。そうだね、まあ、やりながらつけろね。まあ、そうだね。だって4000分の600ぐらいしか俺、あの、運極じゃないから、うん、大体俺負ける可能性があるんだけども、でも、まあ、せっかくで賭けにしようかなと。4600って、それはそれでまたいい確率ですか。いい確率なんですよ。そう、さあ、ということで、お互いに罰ゲーム、運極だったら下髭さんがモヒカン、運極じゃなかったらギコちゃんがパツキン。おお、戦い、それずるいよね。でもね、普通にかっこいいからね、うん、いや、わかんないですよ。似合うかわかんない、この赤、赤がさ、中途半端なっちゃうから。ちょっといきますよ、お願いしますよ。でもさ、下髭さん似合うかね、普通にモヒカンみたいな時あんじゃん、よく。ああ、あったね、うん。でもあそこまで、うん、ゴンっていうモヒカンはないよ。ない、うん。ちょっといきますよ、サムヤさん、いきます。ちょっとこれは、あ、待って、出たキャラクター、最後の一枠ね、うん、最後の一枠、最後の一枠が、うん、運極か運極じゃないからね、それまでじゃないからね。それまでなんだよね、じゃなかったら勝負なんないからね。勝負なんないから、じゃあいきますよ。はい、ストライクショットが言うのよ、マジで。音聞いてていいですか。 OK、 うん、ゴールド、オーバー、モヒカン。ゴールドって。まあ、何も特にない演出は、うん、いや、もうなんかね、なんか俺出るキャラとか、ちょっと俺どうでもいいもん、なんか今どうでもいい、うん、どうでもいい。ちょっとギコちゃんのね、リハクションで見なきゃいけないからさ。え、ちょっと待ってくれよ。どっちだっけ、俺ちょっと審議に入ります。で、戻ってきましたけども、ね、私の画面です今、はい、カラミティジェーンが運極だったら、下髭さんはもひもひ、運極じゃなかったらギコちゃんがパスキン、うん、よし。あ、こういう順番だったね。すげえやだよこれ。こんな風にガチャ引いたことないでしょ、皆さん。いきますよ。はい、まだこれね。はい、なんか嫌な感じしたんだよ。俺だってこんな俺使われてねえキャラクターと覚えてんのって俺。あんたいっぱい引いてっからだよ俺。そうなんだよね。うわー、出ちゃった、来ちゃったね。カラミティジェン、無事に私運極でした。なんと運極のカラミティジェン使用回数2回です。じゃあそんなわけで罰ゲームの準備、デイ。ここ入ってんじゃん、ここ入ってんじゃん。あー、そもそもね、ここより上でしょ。うん、ちょ、そうそう、何ミリな、あ、すげえ、ちょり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 って言ってる。2ミリ、2ミリ、あ、2ミリ、あ、そう、あんまそこら辺は変わんないからね。痛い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 って、何痛いって、引っかかってる、引っかかってる、引っかかってる。はい、無事に完成しましたよ。ですよ、ほら。俺全然今分かってないんだけど。すごいんですよ。おしろ、さあ、こんな感じで完成しました、うん、おめでとうございます、本当に。ありがとうございます。ちょっともう悲観ですね、うん、今見てる方とギコちゃんしか俺分かってないんだよね、はいはい、俺これ全体まだ見えてないから。見えてないですか、うん、ほとんど見えてない。これは下髭さんです、うん、いや、それはそうなんだけど、はい、いや、これめっちゃチクチクすんだよね、これ今ね。はい、こんなんすよ。
ということで来月、うん、法事来月ちょっと親戚に会うんだよね。親戚に会うってことで、うん、ちょっとパンクでいいじゃないですか、ね、なんかどうしたのって、はい、うん、まあちょっとねこういうのしたかったから。そうですよね、うん、ちょっとねこうモヒカンはね、はい、まだ若々しい頃やりたかったから、はいはい、いいと思いますよ、うん、はい、ということで、キーコちゃんに負けた、北斗の拳のザコでした。